て一旦停車いたします。詳細また運転再開等の見込みが分かりましたら放送にてご案内いたします。本日はお急ぎのところ列車が遅れますことをお詫びいたします。大変恐れ入りますが運転の再開また横浜駅到着まで今しばらくお待ちください。